おい、そこの養老族、ちょっと待ってくれんか。ああ、なんだジジイ、俺が養老族の公安様だって分かって言ってんだろうな。わしの名は遠藤斎、犬夜叉の鉄斎画を打ったのはわしじゃ。実は素早く動き回りながら使える武器を打ってな、その使い手を探しているんじゃが。何？それは本当か？おいジジイ、それを俺によこしやがれ。慌てるでない。いい武器ってのは使い手を選ぶのよ。おめえが使い手にふさわしいか見てやろう。始めるんか。きいざいざ、一本目勝負。いやな、柱というから期待しとったのに全然ダメじゃん。仕方ないの、他を探すとするかな。うん、あれは確か尻尾とサンゴじゃったか。へえ、二人揃って何しとるんじゃろう。簡単なこった。始めるんか。あ、お前は東東祭ではないか。ちょうどいい。何かいいものを持っておらんか。あ、なんじゃ尻尾か。そんなにホイホイと作っては名工の名がしたるでの。東東祭のおじいちゃん、私からもお願いする。尻尾に何か作ってあげて。そんなこと言われても、わしが作るものは使い手を選ぶからの。よし、わかった。そこまで言うならオラと勝負せ。もしオラが勝ったら意地でも作ってもらうからの。しっぽ、私も協力するよ。おじいちゃんに何かいいものを作ってもらおう。やれやれ、目に物見せてやる。いざいざ、一本目勝負。そこまで、そこまで、そこまで。ほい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 、あらよあらよあらよ、よよほい。ほいほいそこまで。ほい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 、私に任せて。ハリーだ。行くよ。ほい。ハリーだ。ほいほい。あらよ。クラウド。ハリーだ。ほい。ハリーだ。乾杯じゃ。
そこまで、そこまで。ヒラル、お願い。よ、よ、ほい、ほい。ハリー、ヒラル、そこまで、ヒラル、そこまで、そこまで。はい、はい、そこまで。頑張るんじゃ。戦えるかい？俺に任せるのじゃ。そこまで。いかがじゃ。あいだだだな、わかった、わかったからもう勘弁してくれ。どうじゃ、裏の力、思い知ったか。で、なんじゃ、何を作ってくれるんじゃ。しっぽ、よかったね。とうとう祭のおじいちゃん、ありがとう。しょうがない、これは、コマといってのこうして紐で巻いて投げると、やれやれ、目に物見せてやる。いざいざ、一本目勝負。やなこった、やなこった。そこまで、そこまで。やなこった、これ行くぞ。やなこった、これ行くぞ。ほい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 、これ行くぞ。これ行くぞ、これ行くぞ、これ行くぞ。ほいほい、あらやあらや、やなこった、これ行くぞ。そこまで、もう答えじゃ。サンゴ、あたしに任せて。これ行くぞ、これ行くぞ。頑張るんじゃ。やなこった、いい加減にせんか。これ行くぞ、頑張るんじゃ。これ行くぞ、ひらいこと。ほいほい、よよ、ほいよよよ、ほい、あらやあらや、ほいほい、よ、これ行くぞ。よよよ、ほい、あらやあらや。戦えるかい？俺に任せるのじゃ。よよ、ほいほいほい。ほれ行くぞ、ほれ行くぞ。そこまで、決着。勝者、とうとう祭。遊び相手は他で探してくれ。勝つには勝ったのじゃが、これじゃなんだかわしが悪者みたいではないか。しょうがないの、尻尾におもちゃでも作ってやるかの。簡単なこった。始めるんか。なんじゃ、あの虫の大群は。こっちに来るようじゃが、まったく、もっと老人をいたわろうと思わんのかの。いざいざ、はじめ。
なんじゃ、思いのほか歯ごたえがなかったの。ん？こりゃしこりのかけらとか言ったか？ひーふーみー、とりあえずもらっておこうかの。始めるんか？ああ、なんじゃ、犬夜叉ではないか。じじい、最近鉄斎画の切れ味が落ちてるみてえなんだ。ちょっと打ち直してくんねえか。ああ、わしの鉄斎画がそう簡単に切れ味が鈍るわけねえだろう。どれ、ちょっと見せてみ。鉄斎画をこんなボロボロにして、やっぱ鉄斎画は今すぐ叩きおる。だっバカ、何しやがんで。うるさい、とっとと鉄斎画を返せ。お前になんかやれるか、力ずくでも取り返してやる。やれやれ、相手してやるぜ。いざいざ、一本目勝負。でっほいほい、あらでっ、肘ほいほい、よほいほい、あら嫌なこんだ、風のほいほいほい、よよえらっえらっ、ほれ行くぞ、ほいほい、よ嫌なこんだ、ほいほいほい、ほれ行くぞ、ほいほれ行くぞ、ほれ行くぞ、えばっえばっ、ほれ行くぞ、ほれ行くぞ、えばっ、ひじかくぞ、そこまで、そこまで、そこまで、決着。勝者東東斎。お前の父上はもっとすごかったぞ。バカかおめえ、そんな戦い方しかできねえから、鉄斎画がボロボロになるんじゃ。まったく、やっぱお前には鉄斎画はやれんな。今すぐ返してもらうぞ。簡単なこった。始めるんか。待っていたぞ東東斎。へえ、殺生丸じゃねえか。まずいやつに会っちゃったな、もう。東東斎、今度こそこの殺生丸にふさわしい刀を打ってもらうぞ。はあ、だから何度も嫌だと言ってんじゃろう。本当にしつこいな。そうか、刀を打つ気がないのだ、貴様に用は。この殺生丸の毒爪で貴様を切り刻んだ。